はい、次は3個目です。3個目はこれです。ギアクラッシュ。使ってたうちで一番ちょっと見にくい不具合で、これ山がもうツルツルになっちゃってました。でこっちのベベルは分かりづらいんですけど、何枚かもう刃が割れちゃって使用不可でした。これも何発どころじゃないですね。これはもうギアの音がちょっと大きくなってきて、ノイズがかなり大きくなってきて、なんかちょっとおかしいなと思ってバラしたら、こういう状況になってました。でこれはもう使えないのでギアをシステマのものに入れ替えようかなと思ったら、このギア1枚で結構いい値段がして、たまたまヤフオクに補修パーツで新品取り外しっていうのがギアボックスごと出てたので、それに交換しました。でギアのこのピニオンなんですけど、ピニオンはなんかちょっと素材が柔らかい感じがしたので SHS の、強化ピニオンに交換しました。でもこの辺はもう出荷状態で、バックラッシュの調節とかピニオンの高さの位置っていうのはもうシステマのトレポンなんかは設定値が決まってるので、ノイズが大きくなるか多少静かになるかっていうレベルの調節しかできないみたいなんですけど、これはもうちょっと安い版ならではの調節があまりちゃんとされてなかったのかなっていう感じです。3つ目のトラブルはギアクラッシュでした。